皆さんこんにちは。今日はですね、キャンプ初心者が2020年買って良かったもの5つを紹介していきたいと思います。はい。キャンプを始めて約4ヶ月になるんですけど、はい、私たち、うん、だいぶね、うん、キャンプ用品揃ってきたところなんですよね。はい。まあ、今のところですね、うん、キャンパーで言えるほどまだ場数を踏んでないんですけど、うん、はい、その初心者として4ヶ月経った今の時点で買って良かったもの、はい、これまで今年買い揃えたものの中で良かったものですね、はい、をご紹介したいと思います。はい。それではまず1点目。はい、1点目、こちらになります。フレミーヤのランタンです。フレミーヤで合ってる？アマゾンで一応ブランド名プレミアっぽい綴りで書いてあるんですけど、うん、実際ね送られてくる商品はなんかちょっと違ったのがきます。どういうこと？え？だからこれほら、あ、ほんとだ、サンウェイって書いてあるんです。え？ほんとだ、どういうこと？ほら書いてないの。え？あ、そうなんだ。そう、だから、なんていうのかな、当たり外れが半端ないなんて。あー、そうだね。商品自体、うん、まあ、どういうものが来るか分かんなくて、うん、その品質も保証できないっていう、うん、そのなんかおみくじ的な、うん、そうだね、ギャンブル性の高いランタン。へでね、やっぱりデイツとか、うん、まあ、いろんな有名どころのランタンあるんですけど、うん、まあ、初心者で、うん、そのランタンが、まあ、僕らのそのキャンプで、うん、どういう感じになるかっていうのが分かんなくて、うん、まあ、とりあえずね、その高いのを買うと、まあ、そのもし合わなかった時は後悔するかなと思って。ショックがでかいよね。そうそうそう。で、とりあえず1000円以下の安いのを買ってみたんですよね、うん、はい、そしたら全然普通に使えて、うんうん、むしろもう高いのと変わんないぐらいのなんか使い勝手というか、明るくしてくれるのは。そうそう、高いのも安いのも変わんない。変わらない。そうそう、うん、まあ、この持った感じとか、うん、ね、ブリキっぽい感じ、そう、見た目のチープ感は否めないんですけど、まあね、まあ、の周りを照らしてくれるっていう、うん、その柔らかい炎で、うん、周りを照らしてくれるっていうのでは、まあ、高いのでも安いのでも変わらない、うん、変わらなかった。そう、はい、ということで私たちもう一個購入したんですよ。全然今度は黒。それも、うん、ここ見てもらえれば分かるんですけど、さっきも言ったと、ここに、うん、ほら、ロゴが書いてるんだけど、うん、こっちは書いてない。そしてね、よく見て、間違い探しなの、ここからはね。何？ほら、ここのフックの形状も違います。ここね、ちょっと手離すよ、うん、ほら、ここ。あ、ほんとだ、ほんとだ。こっちはちょっと角が立ってるんだけど、うん、丸みを帯びてるね。丸みを帯びてる。はいはい、わかる。で、上はだいたい似たような感じだね、うん、ここに刻印が入ってるんですけど、そうそうそう、こっちの黒には入ってないんですよね。入ってたっていう感じもしないしね。全然ツルツル。そう、最初に買った方はこのね、脱穀っていうか、あ、これで見える、うんうん、書いてあるんですけど、こっちはね、ツルツル。そう、まあ、ただそのブラックの光沢が、うん、まあ、ちょっといい感じかなっていうのはあるんですけどね、うん、最初ね、開けた時はやっぱりね、チープ感すごいなと思って、うん、で、梱包自体もプチプチできます、うん、だからプチプチのみおーいって思ったもんね。で、ちょっと使い方は同じですね、うん、ここを上げて、このホヤをこういう風に倒せます、うん、ほら、ここ、この、何ていうのかな、ここの上のフックに手をかけて上げてあげると、うん、まあ、上はこういう風に持ち上がるんですけど、持ち上げた時にこれを倒すことによって、うん、ホヤをこうやってね、ほら、ガラスを取ることができます、うん、それはこっちと変わらないね。そうそう、同じで、こうやって直してね、うん、じゃあ、今だって、ほら、あ、こっちはこれでいいんだ。そうそう、あ、でもなんかおかしいぞ、あ、今、もう今だ、あ、なるほど、うん、はい、なんかちょっと品質の危ういランタンですね、うん、2個目は。はい、そうだね、うん、まだ使ってみてないのね。そう、まだ使ってないんですけど、まあ、最初で、ね、包装梱包されているのを
まあ、梱包されているプチプチを、うん、あの開けたわけ、うん、開けたらあの塗装の匂いがすごかった、うん、あそうなんだ、うん、塗料の匂いというか、あのこの塗料が耐熱かどうかっていうのはちょっと使ってみないと分かんないかな、うんうん、そうだね、うん、耐熱塗料じゃなかったらすぐ剥がれるかもしれない。はい、そういうことで次回のキャンプはね、うん、この2つのランタンを使って、うん、してみたいなと思ってます、うん、明るいかもね、うん、明るいかも、うん、続いて買ってよかったもの2つ目はこちらです。ムーンレンスのキャンプ用チェアになります。はい、でこれはですね、うん、あの僕がヘリノックスにすごい憧れてて、うん、あの嫁さんにね、あの買っていいかっていう打診をすごいかけてたんですよ、うん、あの猛烈打診かけてたんですけど、はい、まあ、なかなかねそれにあの期待に応えることができないっていう結果になりまして、 それで妥協してこれを買ったんですけど、うん、結果良かったっていう、そう本当良かったよね、うん、コスパもいいし、うん、あの座り心地もいいっていうので、うん、ちょっともう一回開封してみようと思います。はい、ムーンレンス の、 あのいいところは、うん、あのヘリノックスですね、作りがすごく似ているっていうことですね。っていうのであのこれを購入したわけなんですけど、骨組みが、まあ、こんな感じでものすごくコンパクトになります。はい、こんな感じですね、うん、で僕のはちょっとあの改造してあります。はい、でこっちをねちょっと広げてみようと思うんですけど、はい、パーツそれぞれがあのゴムでつながってます。ですのでこういうふうにある程度開くとですね、うん、勝手に入って、そうそう、まあ、勝手に入っていくわけではないんですけど、カチャッカチャッとね、うん、穴に案内してあげると比較的簡単にこういうふうに組むことができます、はい、でこれでもう完了ですね、うん、で僕 の、 あの使っているこのチェアはヘリノックスみたいにグランドチェア仕様にしてあります、うん、でここの角の方にシートをちょっときついですけどこういう風に引っ掛けます、はい、それでこっちのこれ背中の部分ですね、うん、をこの後ろにちょっときついですけど、うん、4箇所目が一番きついですよね。そうそうそう、こういう風に行います、うん、でグランドチェアができました、うん、ちゃんと貼れるね。そうで座ってみると、うん、こんな感じですね、あぐらをかいてゆっくりすることができます。はい、あなたもゆっくりするんですか？はい、では私の方は改造してないバージョンを開いていきます。はい、これも組み立て方は先ほどと一緒でカチャカチャ穴に誘導してあげればどんどん入っていってくれます。これは本当簡単だよね、うん、はい、はい、これで組み立て終わりで、はい、あ、その前にね、うん、この袋をさ、うん、多分ここに入れるんだよね。あー、ここなのかな、なんかだって、はいはい、だったね、うん、そうなってたよね、あの写真で、うん、お、入る入る、ほら、あー、そっちが大変そう。あ、そう。そうそうそう。なんか写真でこうなってないっけ？なってる。こんな感じだ。うん。で、この上から？うん。っていうことだと思うんですけど。これ貼るの。ちょっとやっぱりきついよね。きつい方がでもね、うん、こうやってしっかり貼るからさ、そうそうそう、いいんだろうね、うん。こういう風にした方がいいのかもね。うん、いいのかも。ここに小物が入るしさ。本当だ。こんな感じですね。はい。はい、でここには携帯入れたりとか飲み物入れたりとか、はい、すぐパッて取れるようなものをね入れられますね。でこれのいいところは、うん、やっぱりで足をこの下の足ですね、うん、これを抜くとグランドチェアにできるっていうものになります。でその詳しい様子を見たければ、うん、あの前回のね、はい、購入レビューを見ていただけるとより詳しい内容を説明してますので、はい、見てない方はそちらをちょっとご覧いただければいいかと思います。はい、はい、ちょっとすいません、すごいね、寒暖差が激しくてどんどん鼻声になってきてる。そうなんですよ超鼻炎持ち、鼻炎がすごすぎてマスクをしました。はい、す
冷たい空気するとね、すっごい鼻水が出るの、うん、そう、分かる人いるかな、これ鼻炎の方は多分分かると思う、ね、このチェアをね、分類するチェアをグランドチェアに僕はしました、うん、で、あの前回ね、これで使ってみたんですけど、どうだったかというと、うん、まあ、トータルで見るといいんですよ、うん、いいんですけど、やっぱりそれなりにもね、あのやっぱり問題というか、うん、ちょっとまあ問題というほどの問題じゃないのかもしれないですけど、うん、こうね、横から見てもらえると分かるんですけど、あぐらを組むと、うん、あの体がね、自然と前に行くのね、うん、この椅子に対して、はいはいはい、そうすると、あのちょっと前にね、こうコロンって行きやすくなるのね、うん、重心がほんとはコロン、後ろにこうした状態で、うん、おそらく椅子の真ん中ら辺に重心があると思うんですけど、うん、これをちょっとこうね、体を起こしてやると、この前に椅子が行こうとするっていうのがちょっとあった、うん、で、実際にそのヘリネックス の, あのグラウンドチェアがどういう風になっているかっていうのはまだ使ったことないからわかんないんですけど、うん、まあ、これのね、特徴としてはそういうのもあるかなという感じですね、うん、まあぐらをかこうとするとちょっと前にこうコロンと行きやすい、うん、でも後ろにあの背もたれにこうやってね、うん、体重を預けるとすごくしっかりしてます、うん、何かをこうするときってことだよね。そうそうそう、うん、だこういう使い方をするんだったらすごく安定してますけど、うん、重心が前に行くとき、ね、行くときちょっとこうコロンってね、うん、なりやすい、ね、行きやすいかなっていう印象を受けましたね、うん、で、あとですね、もう一点、まだあるのかよという感じなんですけど、うん、あのこの足が4つあるわけなんですけど、僕はね、この足をその抜きました、うん、本当はこれ曲げられるんですよ。そう、こうやってこうやって取れるんですけど、僕はもう完全にね、あの取ったんですよ、うん、取って、もう完全なあのグランドチェア仕様にしました、うん、はい、で、それであの起こりうる問題として、うん、この穴にですね、あーそう、超絶砂とか土が入る本当にそうで、うん、で、ちょっとまあ掃除が大変っていうのがありますね、うん、だからやっぱりさ、うん、他の YouTuber さんでいらしたんですけど、うん、この足をですね、パイプカッターで、うん、こんぐらい、うん、こんぐらいにしてここに刺して使ってる方がいらっしゃるんですよ、うんうん、で、あのブーンレースとかグランドチェアかとかで検索すると出てくると思うんですけど、うん、まあ、すごくいいアイデアで、そう、ほんといいアイデア、まあ、使用後ね、僕たちはそういうふうな、もうこんなこんなやって土を出して、うん、あのハケを持ってきてたんですけど、ハケ、うん、でね、こういうふうにちょっとさーってやって、うん、砂を落としたような感じですね、はい、まあ、問題点としてそんな感じのあげられますね、はいはい、買ってよかったもの3つ目はじゃじゃーん、じゃじゃーん、こちらになります、はい、レアーズロックの寝袋とインナーセラムですね、はい、こちらがマイナス30度まで使用できるというもので、うん、はい、まあ、このボリュームをね、うん、見てもらえると分かると思うんですけど、はい、現在 Amazon の方では品切れになっています、うん、みたいなんです。すごくね、あったかくて、うん、あの使ってる方がね、うん、結構多くてですね、うん、先日ね、寝袋の動画を上げさせてもらったんですけど、うん、それでですね、いろいろまたアドバイスとかもらって、はい、まあ、それもね、うん、実際キャンプに行って使ってみて、うん、そのアドバイスを試したりしてね、うん、すごく良かったっていうことで、今回おすすめできるものにランクインしました。はい、でもこれ本当私はおすすめ、うん、私が寝たんですけど、はい、すっごくあったかかったです。あったかすぎて足元開けるぐらいだったね。そう。で、その視聴者さんに教えていただいたのが、うん、やっぱりね、うん、中があったかくて、うん、ブレてくるから、うん、足元上げた方がそのいい、快適に寝れますよということで、実際ね、業務さんの方が試してやっぱりそれが良かったです、はい、快適でした。もうやっぱりこう閉めたままだと、うん、もうかなり、まあ、その時の気温もあったんでしょうけど、うん、かなり暑かったです。あ、途中もう寝苦しいぐらい、だからそれぐらい保温性があるっていうことですよね、うん、そしてお次がインナーセラフのクルムです。はい、主人が購入していた寝袋でリープウェルという寝袋を使っているんですけど、はい、うん、マイナス5度まで使える、うんうん、一応ね、春夏秋用まで対応 の, あのセラフになるんですよ。はいはい、その僕が購入したやつは、うん、で羽毛が 1.8 キロ、うん、
サイズが900、1400、1800ってあって、うん、ボリュームのある寝袋なんですよ、うん、まあ、それでもちょっとやっぱね、あの肌寒い感じがあるんですよね、うん、気温が冷えてくると。そうなんです。でそれって、うん、その冬キャンプをする場合は、うん、もうちょっとどうにかしないといけないよねっていうことで、うん、まあ、そのね、あの新しく購入する場合はこのようなもう対応できるものだったら安心なんですけど、うん、その春夏秋用でどうにかしたいっていうので考えた場合に、うん、僕たちはこのインナーセラムのクルムも購入して対応しました、うん、はい、で僕たちが購入したのは、うん、あのボアフリースのロングタイプになります、うん、値段がまあ4000円ですね、うんうん、で、ロングタイプなんで伸ばすと頭の上らへんまで来て、うん、まあ、それをくるめてですね、うん、くるくるして首の周りにこう巻いたりするとものすごくあったかいものになるんですよ、はい、うん、でクルムはですね、まあ、この間その嫁さんがこれで寝た時、うん、その隣で僕はそのあのリープベルの中にこのインナーセラムのこいつを入れて寝たわけなんですけど、はい、まあ、めちゃくちゃあったかかったです。うん、まあ、あるのとないのというのは全然違うっていう感じですね。肌触りもいいよね。でうちが購入したのはボアフリースのロングタイプで4000円、うん、でロングタイプじゃないのが3530円で、うん、あのありますんで、うん、まあ、ロングタイプがいい方は、まあ、4000円の方を選んでください、はい、で、あのフリースタイプはまたボアフリースとは違くて、うん、多分毛の、あの長さがちょっと違うのかな、うん、そうかもね、って思うんですけど、まあ、そこら辺もねちゃんと確認してですね、はい、購入されてください、はい、開封動画で一応まあ開けて広げて寝てみたわけなんですけど、はい、もう一回ですねちょっとやってみようと思います、はい、でそのサイズ感っていうのが分かんないというコメントいただいたりしたので、うん、僕の身長が 170cm なんで、うん、まあ、それを考慮してこのサイズ感を見ていただけるといいかと思います、はい、まずはですねこのクルムちょっと広げてみようと思います、はい、ロングボアフリースって書いてあるんですけどちょっと毛布みたいな肌触りですね、はい、フリースちょっともうちょっと短いよね、うん、こんなふわふわしてないよね。そうそうそう、まあ実際にちょっと現物で測ると約 70cm ぐらいですね、うん、はい、で長さが、まあ、ロングタイプなんでめちゃくちゃ長いんですけど現物で言うと、まあ、2m30cm ぐらい、うん、長いねですね、うん、で長くて横の方にスリットが入ってるんですよ、はい、で下の方からスリットまでの切れ目の長さが約 1m70cm ですね、はい、まあ、ですので僕が、身長が 1m70cm あるので、うん、頭がここに来るぐらいの感じですね、うん、で横にはこんな感じで、ファスナーがついてます、はい、でこうやって開けることができますね。セラフの、ファスナーの位置とこっちのファスナーの位置を同じ方に持ってきて開け閉めすると出やすいんじゃないかと思います。こんな感じで一番下まで、今回は身長 1m70cm の僕がこれ、ね、一番下まで足ほら入れてるよ、うんうん、一番下まで入れてどういう風になるか、あ、すっぽり、すっぽり入る、ほんとだね、手まで入れるとほんとにすっぽり、うん、横幅も全然大丈夫だね、うん、今ほら手をこう横広げてんだけど、うんうん、はい、サイズ的にはすごくいいですね。ゆったりでしょ、うん、ゆったり感、窮屈感はないよね。ないね、うん、まあ、僕はですね前回はこんな感じで最初してて、うんうん、で上の方をね、うん、ちょっとこういう風にくるめてこう横にするでしょ、うん、でこっちの方も寒くなったらかぶります、うん、で寒くない時はもうこういう風に、はいはいはい、首元をね、そうそうそう、首元をちょっとこう温めるようなイメージで、うんうん、で手はあのセラフの中にこういう風に出してもいいし、うん、まあ、インナーセラフの上にこうあのセラフがあるじゃん、うん、の間に入れてもいいし、うん、この中に入れてもいいし、うん、これはもう大好きにどうぞっていう感じですね。だいぶ快適だったんじゃない？うん、全然違う。途中暑いって言ってたもんね。うん、暑くて脱いだもん。うん、まあ、でもあのその時に比べると気温がやっぱりね、うん、あの10度近いぐらい下がってるんで、うん、はい、
まあ、その状態で使ってどうなるかっていうのはまだ試してないんですけど、うん、まあ、次回ね、うん、あのまたキャンプ行った時にそこら辺も試して話をしたいと思います。はい、お次はですねこちらのベアーズロックのセラピーになりますけども、うん、こちらの方はですね前回紹介してすごく好評でですね、うん、Amazon の方が売り切れになっております。はい、みたいです。はい、まあ、でも僕たちが買う時も、うん、在庫自体は結構少なかったんですよね。うんうんうん、まあ、それで、まあ、いいなということで購入して、見られた方が買ったんじゃないかなと思うんですけど、はい、まあ、早速ですねちょっと開けてみようと思います。はい、これがすっごいボリューミーなんですよね。めっちゃね。でもこんなしてるけどさ、うん、結構入れるのはさ、うん、そんなにそこまできついっちゅう感じはしないよね。うん、確かにね、うん、袋自体も大きく作られてるから、はい、もはや布団です。そうです、前回のサムネにもありましたけど、うん、布団です。これで、ね、サイズが大きいから男性の方でも全然使えると思うんですけど、うん、こういう風に開けてですね、これね開け閉めがちょっとやりにくいってことで、うん、内側から開け閉めしたら開けやすいですよというコメントをいただいたので、うん、はい、まあ、そういうふうにちょっと使ってみようと思います。はい、で 170cm の木が寝るとこんな感じですね。でここを閉めると、あ、やっぱりちょっと噛むでしょう。噛む、そうなのよ。あ、でも、まあ、ちょっとコツはいるかもしれない。セラフの一番下に足をつけた状態で入るとこのような感じになります。うん、ほらこちらもすっぽりで一番下にこれ足がついている状態ですね。うん、で一番下がった状態でこのぐらいのサイズ感ですね。うん、はい、でちょっと上の方に上がるとこのような形で足元はどんぐらいだろう、15センチか20センチかっていうぐらい今隙間ができている状態です。うん、はい、ほらゆったりでしょ。そうで上の方も結構余裕がありますね。うん、ここに枕を置いてもいいし、うん、ここでこういう風に締めてですね、うん、キューッとこうしてもいいし、うん、それ枕代わりにはならない。ならなくはない。結構そんなに枕っていう感じはしない。いやでも意外にいけるかも。うん、でも多分これを使うときは寒いから花このセラフを使うときは、うん、多分寒いと思うんですよ。うん、だからこうやっちゃうと、うん、多分耳元が寒かったりするから、うん、どっちかっていうと、うん、やっぱりこんな感じの使い方の方がいいかなと思います。はい、で横の方もですねゆったりほらサイズが手をパタパタさせてるんですけど、うん、はい、サイズ的にはかなりゆっくりありますね。買ってよかったもの4つ目はロゴス・ダ・ピラミッド焚き火 L になります。こちらはですね、うん、僕たちがキャンプを始めようと言って、はい、初めて購入したキャンプ用品になります。はい、で店舗の現品限りで、うん、そうかなりっていうか2割引きぐらいで、うん、購入できて、はい、まあ、すごくねお買い得感のある焚き火台になるんですけども、はい、薪をですねたくさん炊くことができて、うん、調理とかもね、うん、できるっていうことで最近ねすごく出番の多い焚き火台になります。はい、だから実はねこれよりもうちょっとちっちゃい焚き火台もあるんですけど、うん、まあ、それはですねソロ用として、うん、まあ、僕たちはちょっと使い分けをしてるんですけど、はい、最近は2人で行くっていうのが多くて、うん、でこちらをね使ってます。はい、でこちらのですね焚き火台は L っていうサイズになるんですけど、サイズの方が結構大きくてですね、はい、ここの上の方が約40センチあります。ここが40センチですね。で正方形になります。こちらはですねユニフレームの商品で、こちらの焚き火台とは別の商品になりますのでちょっと省きます。はい、で実際はですねこんな風な形で上に五徳がついてまして、うん、実はですねこれオプションで上にですねこんな感じのラックとか売ってるんですよね。うんうん、あれが3000円ぐらいだったかな。うん、まあ、それがあると焚き火をしながら上に夜間置いたり、うん、スキレット料理とか楽しめると思うんですけど、うん、この
鉄板っていうか、そんな感じの半分ぐらいのサイズがあれば、うん、こういう風に半分置いて、うん、まあ、料理もできると思うんですよ、うん、ただね、最近これを使って思うのが、ここのですね、深さが意外に狭いんですよね、うん、このですね、五徳とロストルの間が狭くて、薪をですね、そんなに置けないんですよ、うん、で、上で料理をしようと思ったら、もう火に近すぎて、うん、火力の調整がね、めちゃくちゃ難しいんですよね、うん、で、それで、最近アイアンハンガー作ったんですけど、そのアイアンハンガーで高さ調整すると、まあ、ケトルなんかでお湯を沸かしたりするときはすごくやりやすいです、うん、そうだね、うん、やっぱりある程度、この薪の炎から若干離してあげることによって、まあ、調整がね、よりやりやすくなるんじゃないかなと思ってます、はい、でこれはすごくおすすめですね。まあなんですけど、ロホスのね、この焚き火台ちょっと値段高いんですよ、はい、で僕たちもこれを買ってから分かったんですけど、実はね、これにすごくそっくりな焚き火台ありまして、しかも安価な値段の安いものがあるんですよ、うんうん、だから最初キャンプの、キャンプ用品いろいろ今探してて、うん、まだ今から買うよっていう人はもしかしたらこのログスの焚き火台よりもそっちの方がいいかもしれないですね、うん、そうですね、まあ僕たちもですね、そっちを知っていれば多分そっちを買ってると思うんですよね、うんうん、これの約値段的に3分の1ぐらい、あ、そうなんだ、うん、結構安いんですよ。あ、なんで、まあ、その高価なこのロゴスの、うん、まあ、ブランド名、うん、付加価値のついた焚き火台がいいのか、うん、無名ブランドがいいのか、うん、って言ったら、まあね、使っていく分にはね、どっちもそんな変わりはないので、うんうん、まあ、安い方で全然いいと思います、はい、しかもですね、これステンレスが使われているのは、うん、ここの部分と、うん、ここの部分なんですよ。そこだけ、うん、ここはね、多分ステンレスじゃないんだよね、うん、磨いてる感じが、うん、おそらくそこだけだと思います。ここもステンレスかな。ここは多分ステンレスじゃないんだよね、後から知ったんですけど、使っていくうちに、まあ、どんどんね、汚れてくる焚き火台なんですけど、僕はですね、なんか知らないんですけど、毎回ピカールで磨いてます、はい、でその使っていくその経年変化というか、経年劣化といいますか、ほらこんな感じで色が変わっていくのが楽しめるんですよね。これも周りの方がピカピカしているのは磨いてるからです。そうで、こんな感じの味がなんかかっこいいよね、うん、でもちろんね、その掃除をしなくても全然かっこいいんですけど、まあそこら辺はね、自己満足ということで、そうですね、うん、まあ磨いたらね、磨いただけちょっとこのらしさが出るというか、うん、それはそれでまた楽しい。そうだね、うん、磨いてる時間もなんかこのキャンプをしてる気分になれるっていうか、そうそう、そうなんだ、うん、キャンプ用品に触れることで、うん、よりね、なんかキャンプを身近に感じることができるっていうかさ、うん、通やな、そうですよ、うん、いや、一瞬バカやなと思ったでしょ、うん、好きやなって、うん、まあ、俺のことはなわけないじゃん。なんで動画撮っててやっぱこの人のこと好きやなって急に思わないといけないの。あなた、そういう変な人好きだよ。変わり者が好きじゃん。面白いよね、ね、うん、はい、ということでした。はいはい、買ってよかったもの、はい、5つ目はサバティカルというギリアのテントになります。このテントはですね、うん、僕的にすごく思い入れのあるもので、うん、まあね、キャンプを始める本当きっかけになったものですね、はい、焚き火台を一番最初に買って、うん、そのデイキャンプを始めようっていう話だったんですよ、はい、うん、まあ、ですけど、うん、やはりね、キャンプを進める中でどうしてもテントが欲しいよねっていうことになって、うん、テントめちゃくちゃ見たんですよ、うん、めちゃくちゃ見て、うん、でその中で、うん、まあ、僕がね、そのテント選びの要素として、うん、まあ、掲げていたのが、うん、ソロキャンプもできて、うん、2,3 人のキャンプも対応できるっていうもので、うん、かつそのリビングが広いもの、うん、っていうと、まあ、だいぶね、まあ、限られてくると思うんですけど、はい、まあ、めちゃくちゃ見ました、うん、であとコスパのいいもの、そう、そこなんですよ、そう、はい、
でその最初からですね、あのキャンプに値段そんなかけれる人いないと思うんですよ、はい、スノーピークさんとか、うん、まあね、あのノルディスクさんとか、はい、小川さんとか、はい、すごくいいテントで、ね、出てるんですけど、はい、お値段もすごくいいんですよね、うん、そんなに出せない、そう、そんなに出せなくてあの嫁さんにですね、うん、まあ、こんないいテントあるよって見せて、うん、で、まあ、お値段のいいものだと、うん、ふーんで終わるんですよ、当たり前ですよ、そんなふーんで、はい、で、ちょっと値段の、あのいい感じのになると、うん、うーんって言ってうん、でまあそんなこんなで、うん、まあ、いろいろね、うん、あの候補を探してたわけなんですけど、はい、そんな中で、うん、あのサバティカルのギリアっていうのが、うん、あのヒットしました、うん、で一番最初ですね、あのどこで買えるんだろうと思って、うん、楽天とか、うん、あのアマゾンとか、うん、まあ、いっぱい調べたんですけど、うん、出てこないんですよ、はいはい、でえなんで出てこないのと思って調べたら、うん、あのすごい人気があって、うん、あの抽選でしか買えないっていうことに気づいて、うんうん、で、ちょうどですね、あの僕が気づいたその日が抽選の最終日だったんですよ、うん、で、まあ、すげえこれラッキーだと思って、うん、で、嫁さんに速攻 LINE で、うん、まあ、当たるか分かんないけど、うん、応募していいっていうことで、うん、あの応募しました、はい、で、応募して外れました、はい、で、外れて、その外れた中で、うん、商品が再入荷した場合に、うん、もう一回抽選を受けますかっていうみたいな感じの、うん、チェック項目があったんですよね、はいはい、でそこに僕はチェックを入れて、うん、あの抽選をしたんですよ、うん、でそれでその時の抽選も外れて、うん、でああ外れたってまた 1,2 ヶ月後ぐらいの抽選かなって思ったんですけど、うんうん、それからしばらくして、うん、あの商品が入荷しました、うん、でもう一回抽選をしますっていうことで、うん、そのおそらくですね、その僕が一番最初に抽選をした時 の、うん、あの落ちた抽選者の中だけの抽選だったと思うんですよ、うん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 、だから多分結構運が良かったっていうところもあるんですけど、うん、まあ、そういうのもあって、まあ、どうにかこうにか購入することができました、はい、このギリアの、うん、まあ、いいところはですね、うん、まずお値段が安い、はい、まずそこがすごく大きくて、うん、でそのお値段が安い上に、うん、インナーテントが2つ付いてるんですよ、うん、で2人用と5人用のインナーテントがもう最初から2つ付いてるっていうのがもうすごく衝撃的なんですよね、うん、それなのにそのテント自体は結構大きくて、うん、あの高さも一番高いところで1700あるんですよ、うん、だから僕がちょうど立てるぐらいの高さがあるので、そうだね、うん、まあ、サイズ感的にもね、あのちょうどいいんですよね、うん、で2人でキャンプをしててもその別に窮屈感っていうのが、うん、全然ないです、うん、はい、リビングも広くてね、うん、まあ、すごく気に入ってるんですけど、うん、まあ、ちょっとね、あの残念なところを挙げると、うん、スカートがついてないんですよね、はい、で、そう、あの一番最初キャンプした時にびっくりしたのが、うん、テントの中に猫が入ってきますなんかこう袋がバサバサいってるなと、でそのあの地面がね、うん、平らだといいんだけど、うん、ちょっとこうボコってしたりすると、うん、やっぱその分空いちゃうんだよね、はいはい、下がさ、うん、ギリア、うん、スカートがないから、うん、だよね、うん、まあ、スカートがないイコールそういう猫が入ってくるっていうのもあるし、うん、まあ、自然とね冬用ではないっていうことになるんだよね、そうだよね、うん、下からの隙間風が、でその、 あの上位ランクのアルニカにはスカートがついてるの、うん、あそうだから、あのだけど値段も結構いい値段がするんだよね、うん、アルニカさんも、ギリアさんはコスパがいいけどスカートがない、どっちがいいんだろう、そう、でもアルニカはインナーテントが一つしかついてないから、うん、ああそうなんだ、うん、まあでもアルニカはまた高さもあるし、うん、まあ、本当にね全てが上位グレードギリアので、先日ですね、あのタープを購入しました、はい、でその動画も上がってるんですけど、はい、そのタープとこのギリアを使ったそのキャンプっていうのもねまだやってないので、はい、そこら辺もねちょっとやってみたいと思ってるんですよ、うん、でその時はですね、あのタープを小川張りで、はい、貼ってみたいと思います、うん、見てみたい、そう、このギリアと、うん、あのスムじゃあギリアとスームルームのタープを小川張りでドッキングさせるんですね、うん、すごいかもね、うん、かっこいいかも、うん、大きいタープを買った理由は、うん、ギリアを中にすっぽり入れたいと思う、だよね、そう、結露対策として、そうそうだよね、そうそうそう、うん、一応買ったっていうのがあるんですよね、うん、だから中にすっぽりギリアが入ったらもうバンバン大です、だよね、そう、そう、私もそうだと思ってて、一度すっごい結露したことがあったでしょ、この間
その時を見てやっぱりタープがないといけないなって思って、うん、そのためにタープを検討して飼ってるから、うん、まあ、小川張りもなんだけど、うん、ギリアがすっぽり入ってくれることが私的には、あー、うん、なるほどね、切に願ってるわけね。 そっちの方がいいかな。なるほど、じゃあ、はい、試してみましょうか。はい、買ってよかったもの5つを紹介しました、はい、いかがだったでしょうか。本当にね、買ってよかったと思うし、うん、まあ、使っててね、あの楽しいし、うん、またその経年変化っていうのも楽しめるし、うん、で、あの前回ね、あの購入しましたっていうもので、まだ使ってないものがあるんです。そうそうです、ランタンストーブとか、はい、まだ灯油さえ入れてないんですけど、まだね、そこにあるんですよ。そうなんですよ。そう、これを今回入れられなかったんですよ、うん、まだ使ってないから ね、使わないと紹介できないっていうところもあるので、はい、次のキャンプでは使おうと思うので、うん、買ったらね、そこら辺も含めてね、またいつかレビューしたいと思います。はい、で、あとですね、前回ね、あのタープを買った時にペグが短い問題あったんですよ。買いました。早速、うん、早速も買いました。もうその日ぐらいにポチッと勢いですよね、うん、そうですね、あの40センチです。はい、長ければいいっていう問題じゃないと思うんですけど、うん、やはりね、あの自分の短いところっていうのはどんだけ叩いても入っていくので、あんだけ大きいものをね、あの強くピン張りする場合はやっぱりね、こんだけ長く打ち込まないとちょっと心配かなっていうところですね、はい、はい、次、まあ設営するときはですね、こいつであの柔らかい地面のところは、はい、この 40cm であの止めてみたいと思います、はい、じゃあ今回の動画が良かったらいいねと、あとチャンネル登録の方よろしくお願いします。それではまた次の動画で会いましょう。バイバイ。バイバイ。Thank you.